関西大学システム理工学部機械工学科に合格しました。船林高校出身の福田圭人です。合格したような気持ちはめっちゃ嬉しいです。部活が終わってからなので3年生からです。サッカー部に入ってみました。両立すると時間がないので1回1回の授業で内容を理解することです。やっぱり模試の点数が伸びなかったりしたら不安になってちゃんとそれで合格できるかが怖くなりました。あとは苦手科目が全然改善されなかったりしたら もっと不安になりました。苦手科目やったらやり直しを何回もして日を空けてもう一度やり直しをしたりしました。自習時間が11時まで長くできるのと先生がフレンドリーなので質問対応しやすかったです。僕の経験では受験はもう気づいたら終わるので今勉強して後から後悔しないよう